車椅子用スロープつけたまま発車、清掃員が足で外すってやつのはですね、結構動画でなってましたという風なところですね。で、これに関してなんですけど、確かにね、駅から出発合図もらって、発車するっていうのが所定の話で、それが、所定の出発合図もらわへんまま発車してるっていう風なところ、駅からのね、発車してもいい合図っていうのが多分もらえてない状況で車掌がドア閉めてると。その時点ではっきり言って、良くないというか、事故なんですけど、その後、車掌が気づいてればね、非常ブレーキ取れるんですけど、気づかへんかったら非常ブレーキ取ることもできへんと。で、結構車掌って理不尽な話で、ホームが曲がったりすると見えないんですよね。